こんにちは、ゆにくまチャンネルです。今回は引き続きネパールのフロントスタッフさんと、今直太郎がちょっとタバコ吸いに行ってるんでここでドッキリを仕掛けたいと思います。以前直太郎は動画でも言っとってんけど、はい、オーストラリアに留学 2,3 年行ってて、はい、俺帰国子女やからみたいな、はい、調子に乗ってたんで、今回本当は、まあ、日本語で普通にこの後ホテルのフロント対応だったり、はい、電話対応やり取りをしてもらう予定だったんですけど、はい、全部英語でほうほう、はい、やっちゃおうかな、はい、まあ帰国子女だから余裕だと思うんで、ドッキリにならないかもしれないですけど、うんうん、その予定で行きたいんで、ちょっと協力をお願いします。はい、はい、というわけでご覧ください。こんにちは、ユニスマチャンネルです。ということで今回は、まあ、前回に引き続き、まあ、日本のホテルで働く海外スタッフの方が、まあ、今回かなり日本語が流暢なので、まあ、実際のフロントの対応だったり、まあ、内線の電話対応だったりがどれぐらいできるのかちょっと検証させていただきたいなと思います。いやー、それじゃ面白くないんで、はい、まあ、やっぱりホテルといえば英語やん。まあまあまあ、はい、まあ、日本やけど、はい、海外のお客さんも来るんで、はい、いざって時は英語で、はい、ね、内線でハローとか言われたらすぐにフロントデスクって言えるように、 Can I help you? って言えるように英語が必要かなと思うんで、はい、今回は電話対応英語で見させてもらおうかなと思うんで、ここから直太郎くんも全部英語でお願いします。え、僕も英語でやるんですか？そうそうそう。ん？どういうことか？じゃあ例えば、はい、内線の対応やったら、うんうん、海外のお客様になったつもりで直太郎が喋ると。なるほどなるほど。その英語に対して彼女が英語で受け答えしてもらうと。聞いてた話と違いますね。え、そう、うん、そうやな、さっきそれそんなしじゃない。まあだって帰国子女やろ。オーストラリアと？あ、はいはいはい、まあ、言ってましたけど、うん、まあちょっとその英語力も見せてもらおうかなと。まあまあもう余裕なのは分かってますけど一応ね、はい、はい、めっちゃ落ち込んどるんやけど。5年前やけど大丈夫かな。わしもだって8年9年前やろ。だからわしも無理。無理無理無理、上がらないと。じゃあ前回に引き続きや、日本代表対ネパール代表ホテルマン英語力対決。じゃあ入れ替えよ。まずは直太郎がお客さん、はい、で彼女がホテルフロントで電話をかけてイチャモンをつけると。それもなんか困り、返答に困りそうなこと言ったったら一つの提案。なるほどなるほど。そうやろ。 OK、はい、何する、説明言って。そう言ったら。ちょっと意地悪な質問を英語ですればいいでしょ。そう、了解です。じゃあまずは直太郎が客室のお客さん、彼女がフロントスタッフで、はい、プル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 。あー、何言ったらいい？出るときはフロントですって言う。あの、うん、うん、多分さ、いつもはい、フロント、あ、日本語はフロントでございますって言いやすいや、うん、俺だったらいつも This is front とか言うけど、うん、普通に、まあちょっと Hello, this is front 丁寧っぽく言ったって。はい、どうぞ。プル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 。 Hello, front service, how can I help you, sir? Could I order to the room service?Yeah, sure, sure. What kind of room service you want? Please, escort service. Pardon? Escort service. I'm sorry to inform you, sir, but we do not provide that kind of service. No, I just want us to escort. Yes, I understand, but we're sorry to inform you, but we do not have that kind of service in our hotel. Okay. ごめんなさい。いいよ、もう。
電話ですかこれ。聞き取れませんでした。え、聞き取れない。I'm sorry to inform you, sir, but our hotel, we do not provide a skirt service here. Okay. So, I can't order? No, sir, you can't in our hotel. Okay, I see.But there are so many skirt service here, so you can make a reservation there and you can go with them in their place. Okay, I see. Okay, bye. Okay, sorry, sir. Thank you. Oh. で、今のやり取りは？デリヘルを呼べますかって言ったら、呼べませんと。ただ、どうしてもしたいなら、まあ、そういう店に電話して、他の場所に行けって言われました。普通は、それも言わない。おぉ、すごいな、でもやっぱり。さすが、オーストラリア。いい、まあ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 。調子乗っとる？調子乗ってます。じゃあ、今度は逆で。はい、直太郎がフロントです。彼女がお客さんです。じゃあお客さんからコールお願いします。同じく声を背中にトルントルンって背中にトルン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  OK トルントルン出てよでも OK Hello, this is the front, how can I help you? Sir, it's too cold in room and I don't know how to use, the remote. So could you please come here and make my room warm? Okay, I will be soon. Okay, just a moment please. Okay, thank you. I'll be warm. Yeah. 簡単。終わったけど、でももうそれしかないもんな。で、今のは？部屋が冷たいです。だから、うん、すいません、エアコンの使い方わからんで、うん、教えてくれる？来てくれる？って言った。じゃあすぐ行きます。ちょっと待っててくださいって言いました。I will be soon. これは、引き分けですな。どっちも素晴らしい。どっちも素晴らしい。フロント対応対決。イエイ。まあ、これぐらいは話せるよってことさ。フロント、ホテルマン。ちょっと詰まりましたけどね。最近喋ってないんで、ね、そうや日本やから日本語でしめっちゃ流暢はいしかも関西弁っていうねじゃあまた次回はい、はい、じゃあ今回はありがとうございました。ありがとうございます。